こんにちは。ウェルネスキッチンの関口彩子です。皆さん、食べたものがどのぐらい吸収されているかを考えたことありますでしょうか？もちろん、体の中でどのように代謝されて使われているかというのは本当にミクロの世界なので、通常はわからないんですけれども、実際に食べたものが誰もが同じように吸収されて使われて活用されるというわけではありません。特にこの栄養の吸収率というのは年代によってどんどん下がっていく傾向があるんですね。そこで今回は栄養素を効率よく吸収させるためのポイントについてお話をしたいと思います。吸収の良い食べ方のポイントを踏まえたレシピもご紹介いたしますので、ぜひ最後までご覧になってください。ウェルネスキッチンでは食から始めるアンチエイジングをテーマに心も体も元気になる情報を続々と配信していきます。ぜひチャンネル登録してくださいね。栄養の吸収率というのは年を取るにつれてどんどん弱くなっていきます。年代別の栄養素で言うと、例えばビタミンというのは20代をピークにどんどん吸収率が下がってきます。ビタミンの種類によっても吸収率変わってくるんですけれども、40代から60代になると20から 30% 程度の吸収率になるそうです。カルシウムにおいては吸収しにくい栄養素なんですけれども、10代で 40%、20、30代で 30%、40から50代で 20%、そして60代以降になるとなんと 10% 近くまで減ってしまうそうです。そしてタンパク質、基礎代謝が減るにつれて吸収率も減ってしまうそうです。40代以降は 30% 程度の吸収率になるそうです。一方、糖質に関しては年代問わず変わらないということで、しかも年を取って基礎代謝が下がってくると同じように糖質を取っていくと今度肥満の恐れが出てくるということなんですね。栄養素によっては非常に吸収率が悪くなったり、取りすぎに注意をしなければならないんですね。年齢と言っても体内年齢って人それぞれでだいぶ個人差がありますので、あくまでもこれは目安なんですけれども、確実に年齢を経ていくことで基礎代謝が下がっていったりとか栄養の吸収率が悪くなっていく傾向はありますので、摂取カロリーもなるべく落とさないようにしていくことがポイントです。極端に食事を食べる量が減ってしまって全体のカロリー量なんかも減ってしまうと栄養素の摂取が足りなくなってくるということが考えられます。それによってフレイルといって体力が衰えたり筋力低下したり、また認知機能にも影響してくるということなので、ぜひこの機会に食べ物の栄養を上手に吸収するということを意識していただきたいと思います。そこで栄養の吸収に重要な4つのポイントをお話しいたします。1つ目、食べ物に含まれる栄養素の損失を防ぐような調理法、食べ方を考える。例えば水溶性の栄養素が多い食べ物は茹でたりお水にさらすことで損失が出てしまうということが考えられます。それから食べられるんであれば皮ごととか丸ごと食べるようにした方が栄養の効率は良くなります。なるべく廃棄しないで無駄なく食べるように考えることも大切ですね。2つ目、生よりは加熱調理をすることで食べる傘を増やす。特にお野菜の場合は生でどっさり食べているつもりでも加熱をするとキューッとしんなりしてすごく量が少なくなるということを皆さん経験的にお分かりかと思います。生で摂ることの栄養素というのもあるんですけれども、効率よく摂るということでは加熱をして傘を減らして多くの野菜を食べられるようにしてあげるというのも大切です。3番目、油やお酢を活用して栄養の吸収を良くしてあげる。緑黄色野菜に多く含まれる脂溶性の栄養素は油と一緒に摂ってあげることで吸収が良くなります。例えばベータカロテンとかビタミン D、ビタミン E、こういったものは油と一緒に摂ってあげることがポイントです。そしてお酢を一緒に摂ることでキレート効果といってミネラルの吸収を良くしてくれる働きがあります。ドレッシングなんか油とお酢両方入ってますよね。
そういう意味では理にかなった調味料だと思います。ぜひそういうことも意識しながら調理をしてみてください。4番目、発酵食品の活用。発酵食品というのは微生物によって食べ物を細かく分解して吸収の良い形にしてくれているという特徴があります。発酵食品自体が消化吸収がいいということと、プラスして発酵することで栄養素がプラスされる、微生物によっていろいろな栄養素が作り出されるという2つのメリットがあります。ぜひ発酵食品を上手に活用して効率よく栄養摂取に取り組んでみてください。ここまでお話しした栄養吸収のポイントを踏まえて、春のお野菜を使った野菜スープをご紹介いたします。まずお野菜なんですけれども、基本的には何でも構いませんが、加熱向きの野菜とか色の濃いお野菜なんかをたくさん使っていただくといいと思います。で、スープにしてしまうので、ちょっとそのままだとあまり食べないようなところを使っていただいても結構です。例えばね、今回はブロッコリーの茎なんかもね、合わせて使っていきます。特にスープにはおすすめです。それからキャベツも外側の少し硬いような葉っぱもスープにすることでね、美味しく召し上がっていただけますし、ベータカロテンも豊富に含まれています。あとできればね、スープの時にまろやかさと旨味がね、増してきますので、玉ねぎはね、ぜひね、加えてほしいお野菜ですね。小松菜、トマト、人参、あとトマトの水煮なんかを入れていただいてもいいと思います。いろんなお野菜たっぷり使えば使うほど美容栄養素が豊富なスープになります。そして調味料ですけれども、先ほどお話ししたように塩性のビタミンの栄養の吸収を良くするために、これオリーブオイルです。お好きな油ご用意ください。そしてお酢を少し使っていきます。お酢でミネラルのキレト効果をね、少し高めてあげる効果ですね。そして味付けはお味噌、これ発酵食品です。お味噌にはタンパク質も含まれるし、微生物が作り出した栄養素、そして消化吸収がいい食品になります。塩麹なんかを代用していただいてもいいと思います。コンソメとかね、お塩で味をつけるのももちろん美味しいんですけれども、ぜひね、こういう時に発酵食品をね、使ってみるといいと思います。それから豆乳です。これ牛乳でも構わないんですが、少しまろやかさを与えてあげたり、タンパク質やカルシウム、その他ビタミンなど補給するという意味で、最後に水分の調整代わりに使っていきたいと思います。ではお野菜を切っていきます。もうスープにしてね、くったりと煮ていきますので、キャベツなんかもこういう硬い芯なんか全部丸ごと使っていきますね。普段だったらね、こういうのちょっと野菜炒めとかには硬いかなっていうところこそ、スープには利用していただきたいと思います。こういうね、芯のところは薄切りにしちゃってください。キャベツは芯の部分にね、ビタミン C たっぷり含まれています。で、あと葉の部分はね、ざく切りで結構です。キャベツとかね、ブロッコリーとか油高のお野菜には解毒や抗酸化にとっても役立つグリコシノレートというね、栄養素なんかが含まれているのも特徴です。そしてブロッコリーの茎ですね。このちょっと皮が硬いので、少し皮を厚めに剥いていただければ全部ね、中の方食べられます。先ほどのキャベツと同じように、この芯の部分にビタミン C が多いそうです。茎の方もね、煮えやすいように少し小さめに切っておきますね。ブロッコリーのこの房の部分ですね。これも一緒に煮てしまいますので、適当にカットしておきます。玉ねぎは薄切りにしておきます。材料の準備はこんな感じです。はい、それではお野菜を炒めていきます。オリーブオイルです。お好みの油使ってください。油と一緒に取ることで栄養の吸収が良くなりますので、ここの油ね、とっても意味があります。お野菜が入ります。全体に油が回るように炒めていきます。今回は豆乳も使いますので、豆乳の中にも脂質が含まれているので、結果的には油と一緒にね、取れるんですけれども、一応こうやって油で炒めてあげることで栄養の吸収が良くなるというポイント、覚えておいてください。お野菜が少しくったりしてきました。先ほどのだいたい半分ぐらいになった感じですよね。
で少しこう慣らしてあげて、お野菜をこうキュッとさせたところに、ひたひた程度のお水が入ります。あんまりたっぷり入れてしまうと仕上がりがシャバッとしてしまいますので、本当にお野菜がね、ひたひた程度の水分でゆっくりと柔らかくなるまで煮ていきます。干し葉なんかをしてあげると均等に水分が回ってね、柔らかくなりやすくなりますので、こんな感じでね、ペーパーを1枚置いてあげるだけでも少ない水分で煮てあげることができます。はい、このままお野菜が柔らかくなるまで蓋をして煮ていきます。ちょっと様子を見てみたいと思います。今ね、ちょうど煮始めて8分9分ぐらい経ちました。お野菜によってもね、早く煮えるお野菜とか、時間かかるお野菜いろいろあります。あと切り方の大きさによってもね、時間変わってきますので、時間の方は調整してください。で、ちょっと硬そうなところですね、少しこう触ってみて、キュッともう潰れるような感じ、指でね押せるような感じであればお野菜柔らかくなっています。で、今の水分量を見てください。そんなに余分な水分がね、たっぷりある感じじゃありませんよね。このぐらいの状態にしておくと、後で濃度の調整がしやすいのでおすすめです。そしたらここで一回火を止めます。フードプロセッサーでもいいし、このようなハンドブレンダーなどでピューレ状に潰していきます。お野菜をね、しっかり柔らかく煮て、細胞壁を柔らかくしてあげて、さらにこのように細かく粉砕することで栄養を効率よく吸収することができるんですね。滑らかなピューレ状になりました。少しとろみ感が強いですよね。お好みのとろみ感を調整するために、豆乳とか牛乳とか、もちろんお水でも結構です。調節をしてください。で、あんまりシャバシャバにしてしまうと野菜の栄養も薄まってしまいますのでね、少し濃いめに仕上げるのがポイントです。少し豆乳で調節していきます。少しね、しっかりしたとろみがありますね。濃度がありますけれども、130ml 豆乳入りました。はい、で仕上げにお酢が入ります。ちょっとお酢が入るのってね、意外だと思うんですけれども、このスープの中に溶け出したミネラルのね、吸収を助けてくれるんですね。で、お酢が酸っぱいって思うほどの量は入っていませんので、本当に隠し味程度です。あとはお好みの量のお味噌を溶かしてください。お野菜の旨味がしっかりありますので、本当にね、お味噌も隠し味程度で、塩加減がうっすら感じられる程度でいいと思います。お味噌もね、発酵してますので、しっかり旨味をサポートしてくれる食材です。栄養もたっぷりです。栄養の吸収のポイントを踏まえて作った野菜スープ、お味見をしてみたいと思います。立ったままで失礼いたします。ちょっとね、とろみが強いんですよ。なのでね、食べるスープという感じもしますね。いただきます。野菜の甘みがしっかり感じられて、お味噌がふわっと香るスープに仕上がっています。お出汁もブイヨンも何にも使っていないんですけれども、素材本来の旨味が感じられて、とっても美味しく仕上がっています。お酢が入ってて酸っぱいっていう印象は全然ありません。体が疲れてるなっていう時や、胃腸が疲れている時なんかでもおすすめのスープです。お子様からご年配の方まで皆さんに楽しんでいただけるスープだと思いますので、いろいろなお野菜でアレンジをしてみてください。今回は栄養を効率よく摂るための4つのポイント、そしてそのポイントを踏まえた野菜スープをご紹介いたしました。お野菜自体の栄養素も昔に比べて減っていると言われますが、さらに自分自身の体の吸収力というのも気になるところですよね。ぜひちょっとしたポイントを踏まえて上手に栄養を摂る工夫をしてみてください。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた別の動画でお会いしましょう。